彼の名はジャイロ、 NGL の影のドンである。ジャイロは0歳から12歳までとある飯場で育った。言葉より先にレンガの積み方やコンクリートの作り方を覚えさせられた彼は、父親を殴り殺して飛び出すまでの間、ずっとただ働きを強いられていた。男手一つで彼を育てた父親は寡黙だった。仕事を終えて部屋に戻ると、一人で安酒を飲み寝入るまで、二段ベッドの上にいるジャイロに声をかけることはほとんどなかった。ジャイロが7歳までろくに言葉を話せなかったのはそのためだ。ジャイロは仕事から戻ると共同便所に行くとき以外ベッドから降りることを許されていなかった。回数も1日2回夜9時までと決められていた。木製で腐りかけのベッドは寝返りを打つと派手な音できしみ、父親はそれを嫌った。一度その音が原因でこっぴどい折檻を受けてから、彼は全く動かず寝る術を身につけた。少年の小さな宇宙では父親は神に等しかった。何よりどんなに存在な扱いを受けても彼は父親を慕っていたし、父親から必要とされていると信じていた。信じる根拠は2つあった。ジャイロが5歳くらいの時、高熱で死にかけたことがあった。その時父親が徹夜でタオルを替え続けてくれた。そしてもう一つ、自分は今まで一度たりとも父親から出て行けと言われたことがない。この二つが少年の密かな誇りだ